ケアのストーリーなんて本当に罠、うん、変なあれなのよ。ここで言わせてもらうけど、だるって言ってる会話がさ、うん、あの事件のストーリー上がっちゃったんだけど、うん、あれ何の話してるかって、あのマリモとハメ撮りするかしないかの、うん、あのこれこんな話だから、その訂正するときにさ、弁解するときに、いやこれはハメ撮りの話をしててとか言おうかないんだけど、それまたふざけてるように感じるかなと思って、だけどここではちょっと僕たちの動画なので言わせてもらうんですけど、ハメ撮りをするかしないかの議論をマリモとしてたんですね。え、じゃあやっぱハメ撮りとかするとき、そのハメ撮りやめてって言われたらどうすんのって言われて、いやだるっていうかな。いや、なんだっけな、そんな感じの話じゃない。そこをちょうど取られたの。ジュキヤがたまたま、お前炎上してんのに笑うなよっていうストーリーを取ったから、炎上してるのにっていうのと、俺らのだるっていうので、前の会話が聞こえないっていう状況で、あれは炎上してしまったんですよ。だから、だるっていう言葉、反省してる人が使う言葉じゃないとかすごい来たんですけど、さすがに僕もプライベートでぐらい、だるって言葉使わさせてください。それはすごい思いました。いや、反省してるなら、その言い訳とかどうでもいいけど、反省してるならプライベートでだるとか言わないでしょ。いや、言います。いや、言いたい気持ちもわかるの。いや、カソコーネウちゃんに対して冷たい態度取ったのに、何お前プライベートでだるっつってんだよって。わかるけど。正直わかるけど俺も言うよ。好感度めちゃめちゃ高いだらだら室剛さん、蚊に刺されてめっちゃ痒くて書き継ぎ続けてたら血が出ちゃった、うわだる言ってる。だからその今回のあの事件のストーリーに関しては本当におかしい、普通会話でだるって言っただけやもんね、うん。